まあ生徒たちは寮に住んでいて、で学校に帰ってきてるんですけど、まず学校が停電して断水になったんで、学校が閉鎖状態になりまして、で職員が寮の方の生徒たちはどうなのかと見に行ったところ、電気も通ってないところで、でも彼らは意外とたくましくて、その中でいろいろやれることをやろうっていう、水道電気は通じなくても生活はできるんだけども、電気が通ってない、それから Wi-Fi が止まってしまうっていうことで、ベトナムの家庭、家との連絡を取りたいけど電波は悪い、みんなスマホの電池切れになってしまうっていうところで、そこは一番きっと連絡が取れないっていうことで、彼らは気持ち的に不安はあったかもしれないです。現地のご家族もすごく心配されたでしょうし、本人たちも連絡を取りたいけれども取れないっていう状況はちょっと非常にね、辛かったと思います。その台風の災害もあるし、彼らはこっちに来た時に初日に地震があったんです。あ、そうなんですか。でベトナムでは地震はあまりないんで、それはすごくびっくりしたっていうことでね、まず学校に入ってやったことは避難訓練でしたね。そうですね、やっぱり何かあった時に、日本人は地震に慣れているから すぐテーブルの下に潜るとか、安全なね経路を探して、幼いらの静かになる、そういうことはもう子供の頃から教わってるんだけども、彼らは何しろ地震があまりないところに育ってきているので、まずそういう災害っていうかね、地震があった時にはどうしたらいいのかっていうところを一番最初にちょっとね、安心させるためにね、これ重要ですよね。だからこれで翼の学校に生徒がたくさん入ってくる中でね、外国の方の受け入れ方っていうのも地域で少しずつ、できていったらいいなと思います。でも地域的にはすごく何かが分かれば受け入れてくださる地域ですよね。あ、そうなんですね。だからやっぱりどちらも慣れていくことが肝心だし、ね、どちらも理解し合っていくことが大事かなって、これからかなっていうふうな思いはあります。